こっちはあんまり削れてないんだけど、こっちからごっそり削れて刃先がまな板まで届かないので当然切れないと。ご自身のお気に入りの包丁で失敗をしたくないと。こんにちは。いつも貝印の切れ味チャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。今日は時々お問い合わせがあるんですけど、包丁を研いだ時の失敗する例があるということがあって、どんな風に失敗するとか、それの直し方みたいなところをちょっとお話できたらいいなと思って映してます。よければご覧ください。はい、それでは研ぎの失敗例ということなんですが、おそらく最初に出てくるのは研いだけど切れないとか、あるいは切れるんだけどすぐ切れ味が止まっちゃうみたいなことじゃないかなっていうふうに思います。これは実際に研ぎ教室とか今までやった中で言われることなので、まずその辺からお話ししようと思いますが、皆さんお研ぎになってるところを拝見すると、間違ってることをやってる方っていうのはあんまりいらっしゃらないんですね。ほぼほぼ正しいことをやってらっしゃるんですが、ただご自分でそれをやった後に完成したところを見てみると切れ味がいまいちだとか、あるいは切れ味がすぐ止まっちゃうっていうようなことだと思います。でその辺をじゃあどうやって解決したらいいかということなんですが、まずは包丁を研ぐ時に砥石に当てますでしょ。こうやって当てたりこうやって当てたりいろいろ当て方あるんですけど、どうしても守っていただきたいことがあって、それは何かというと、刃先を丸く研がない、刃先を鋭く研ぐということなんですね。それが丸く研いでしまうとあんまり切れませんので、鋭く研ぐということが最も大事になるわけですね。じゃあその鋭く研ぐっていうのはどうすればいいかっていうと、砥石に対して研ぐ時に、多くの方がこういうふうに砥石に対して包丁の角度がぶれちゃうんですね。でこれが刃先を丸く研いでることにつながっていきますので、切れ味が良くないということになるわけです。ですのできちんと角度は一定にして、その状態で研いでいくということが最も重要かなと思います。こんな感じですね。で反対側も必ず研ぐ。これ両刃の包丁の場合なんですけど、両方から必ず研いでください。時々、片方をたくさん研いで反対側ちょっとしか研がないなんていう方もいらっしゃいますけど、基本的には、両刃の包丁であれば、表と裏半々ぐらいでお研ぎいただくのがいいのかなというふうに思います。で先端をとにかく鋭くしたいので、角度ぶれないように研ぎましょうということが一つポイントになるわけですね。で次にぶれないように研いだとして、刃がどれぐらいでつくかっていうと、お研ぎになる方も拝見していると、本当にシャカシャカシャカって数回研いでよっしゃっつって次反対側行っちゃったりする方もいらっしゃるんですけど、そりゃすいません、まだ刃ついてませんよねっていう話になるわけで、じゃあそれどういうふうに解決すればいいかっていうと、研いだら刃の先端まできちっと削れると、そこに刃返りまくれ針と呼ばれる金属の針状のものが出てきますので、それが出るまで研ぐ、つまり先端まできっちり研ぐっていうことが重要になるわけです。次に、研ぐ時なんですけど、よく包丁を観察してください。やみくもに研いでも果たしてそれが効果的に研げてるかどうかっていう問題がありますので、まず大事なのはきちんと今自分の包丁の状態を確認して、例えばここにこぼれがありますとか、あるいはこの辺はまだ切れるんだけどこっちが切れなくなってるとか、状況をよく確認していただいて、その頭の中で結構なので、どう研ぐかっていうことを最初にね、もうイメージしちゃうんですよ、頭の中で。最終的な出来上がった時の切れ味がどういうふうにあったらいいかっていうことで、それに対して今の状態を比較してみて、だったらここをこういうふうにしなきゃいけないなとか、こっちをああしなきゃいけないなっていうのが出てくると思うので、その辺をきちっと考えて、研いでいただければいいと思います。例えばなんですが、ここに刃こぼれがあったと、こっちは全然なんともないと、この間研いだばっかりなんでよく切れるなんていう場合は、この辺りを例えば荒砥石で研ぐとかいうことを考えていただく。ですから包丁のその状態によって砥石の選択も含めてですね、選んでいただければいいのかなというふうに思います。
あとですね、研ぎの失敗例で、これもまあそうそうしょっちゅうある話ではないんですが、お客様がそのご自身の包丁をお持ちになられて、まあこれ聞いたことあるかもしれません。つる首とかコンコルドってね、要はこう反りがありますでしょ、カーブがありますよね。これがこういうふうに反対側に何でしょう、鎌のようにへっこんじゃってるようなものが実は時々あります。ここだけの場合はつる首とかコンコルドって呼んでるんですけど、コンコルドってご存知ですかね。昔、今もうなくなっちゃいましたけど、飛行機が着陸するときに前が見えなくなっちゃうんで、鼻の先端がこう折れ曲がるような、でそれに模してここがすり減ってへっこんじゃってる鎌状になってるものをコンコルドって呼んでましたけど、ここがへっこんでるのと、もう一つは刃元のあたりがへっこんでるものがひどいのになると、こことここ両方へっこんでて、ここだけぴょこんってとんがっているもんですから、これメガネ橋なんていうことを頭の中でそういうふうに思いながら研いでたことがあります。じゃあそれがなぜそういうふうに起こってしまうかというと、これ研ぐ時に問題があるわけですね。で、普段研ぐ時ってこう当てて研ぎました、どんどん研いでいきます。でここが研げたと思ったら次のとこ研ぎましょうとか、あるいはこれあんまり細かくご説明したことないんですけど、実は刃線全体をこう1回のストロークで研ぐような研ぎ方もあるんですね。で、こうすればメガネ橋とかコンコルドが起こりにくいんですけれども、そうせずに、例えば、お料理する時にここの辺をねよくお使いになる方は、ここだけを切れるようにしようと思って、本来だったらここを研いでだんだんこう動かしていくのがいいんですけども、そうじゃなく、ここの反りのところだけよく切れるようにしましょうってことで、ひたすらここだけ、どうでしょう、何十分も下手するとどうかな、1時間も研ぐ方いないと思いますけど、ここだけ研ぐと要するにここをすり減らせているので、ここがこういうふうにへっこんでしまうんですね。で、そういう包丁って大体その方が何でしょうね、利き手が右利きだとすると、右手で持った時に、当たるところがすごく減っていて、こういう風に見た時にこっちはあんまり削れてないんだけど、こっちからごっそり削れてコンコルドになっているようなことが多々ありますので、ご注意いただければなと。で当然それ失敗例に挙げていいと思うんですけど、そういう風になってしまうと何が起こるかというと、調理する時にへこんでしまうと、それまな板に当てた時に刃先がまな板まで届かないので、本来であればそこの間に挟まっている食材が切れるわけなんですけど、刃がまな板まで届かないので当然切れないということが起こります。そういう風になってしまうと、もう手に持った状態で使うしかなくなってしまうということで、非常に使いづらい包丁になると思いますので、コンコルド、メガネ箸起こらないように、刃先から刃元まではまんべんなく研ぐということは、これ大事になるわけですね。であと先ほどちょっと言った、じゃあ部分的にこぼれがあった場合どうするかっていうと、もちろんそこはこぼれがなくなるまで研いでいただくんですけれども、そこだけ例えば研ぐとちょっとアンバランスな形になってしまうことがありますので、そういう場合はこぼれがなかったところも、本当は減らしたくないんですけども、明らかにその形状がおかしいということがあれば、シルエットのバランスが悪くならないように合わせて研いであげるということがやってあげると、包丁として使いやすい状態のまま研げるのかなというふうに思います。少し研いだら刃先を確認して、刃返りまくれ針が出ないとダメですよってことはずっと申し上げてるんですけど、その刃返りまくれ針が出過ぎないように。で例えばですけれども、私普段その研ぎをなさる方にご説明しているのは、触って刃返りまくれ針が出てるかどうか確認しましょうと言ってますが、それがものすごく出しすぎてしまうと目視で分かるぐらいになっちゃうことがあるんですね。これはもう明らかに出過ぎですので、そこまで研いじゃったらやりすぎたっていうことになります。ですから言い換えるならば、目視で分からない程度まで研いでいただいて、触視で刃返りまくれ針を確認していただく程度でいいのかなと。こぼれがある場合は別ですよ。こぼれがある場合はそのこぼれがなくなるまで研ぐということが大事ですけど、そうじゃない場合は刃返りまくれ針は触って分かる程度で止めておくというのも一つのポイントになりますので、やってみてください。いくつかその失敗例とか、あるいはその失敗をしないやり方みたいなことを申し上げてきましたけれど
ども、一つちょっとご提案といいましょうかね、よく使いやすい包丁をお使いになるといいですよというお話もいつも差し上げてますが、ご自身のお気に入りの包丁で失敗をしたくないということがあるのであれば、例えば古くなって使ってない包丁、そういった包丁で、今いくつか申し上げたようなことが起こる起こらないをちょっと練習で研いでみてもいいのかなというふうに思っております。実は私ども、新入社員が入ったりですとか、あるいはプロの方を育成するということをやっているんですけど、そういう方々にはそういう不要になった包丁で練習していただいて、もっと言うと怪我さえしなければ失敗していいですよと、逆に失敗してみてくださいというようなお伝え方をしております。どういうふうにやったら失敗するのかっていうことを経験すると、ここまでやっちゃダメなのかなっていうことが分かったりとか思いますので、可能な包丁があるのであれば、お試しいただいてもいいのかなというふうに思いますので、よければやってみてください。はい、それでは今日は研ぎの失敗例ですねをいくつかお話をして、それからそうならないためのやり方もいくつかお話しさせていただきました。このお話が面白かったとかためになったということであれば、ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。高評価とコメントもお待ちしておりますので、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。